もう少しお待ちください。
道見えてきたよ。よし。家に見えてきて、ガードレール見えてきた。よし。よし。見えてきた。よいしょ。結構息切れて汗もかきました。4月上旬、最高気温20度弱ぐらいの日かな。でもいい季節にチャレンジできてよかった。よし。今の時間が12時14分ぐらい。よし。じゃあこの県道沿いに抜田駅を目指しましょう。
1番線に列車が参ります。危険ですから黄色い点字ブロックの内側までお下がりくだ